冬の朝の福村たんこと申します。どうぞよろしくお願いいたします。遠い中、お忙しい中、もう何を言ってんかさ、ちょっと考えてなくて、まあ、勝手に打ってくるなみたいな、なんかいつものパターンでいさせてもらってたんですけど、で本当にね、こんなたくさんの方がお越しいただけたこと、本当に本当に感謝いたしました。ありがとうございます。本日今タミコさんの方からも言っていただきましたけど、まあ、昨年の8月21日ですね、脳出血で倒れて、でどうかなと思ってたら全然意識があってね、なんか生徒にはなんか LINE してこうしやーし言ってとか指示したりとかもしてたんですけど、でもまあその後やっぱりちょっと左半身がこう麻痺っていうか、ちょっとまだ本格的ではないんですけど、割と先急いでいろんなことやっちゃうので、あ、これは神様がね、もうちょっとゆっくり歩きやみたいな感じで言っていただいてるのかなと思いつつも走り続けちゃう、もうやるしかないんですよ。だからさっきちょっとね、マッピングもほんまに見せてもらってなかったんですよ。で見せていいやって言ったらダメです先生を泣かせます、その前泣いてもうたからみたいなありましたけど、でも本当にね、書いてましたけど、あれは私がその酒井さんにずっと飲みながら言ってた言葉です。もうみんなで行くね、世界行くねって、私だけちゃうねん、みんなと一緒に上がっていくねみたいなことを言ってて、まあいろんな苦労もしてきましたけど、もう苦労は苦労ではないかなって、今となれば全て点と点がつながっていてて、あれがだから今があって、でこの先こうなるんかなみたいな、そういうこともちょっと思わせてもらいながらというか感じながらさせていただいております。もういろんなお世話になった方ばっかりです。生徒さんいっぱい来ていただいてるんですけど、生徒さんがいてて先生なんですよ。それをちゃんとこれから指導していく方々も、生徒さんがいてるから先生って言われて、先生は生徒さんと一緒に育てるんですよ。で自分はアーティストでもいてたいですけど、今はまあね、そうやって教室を教室にさせてもらってますけど、やっぱり礼節とかね、やっぱりちっちゃい子も今増えてきてるんで、やっぱその礼節っていうのをもう身をもって背中を見せて、みんなで、はい、盛り上げていっていただきたいなってスタッフと思っております。はい、もう何されてるか分かるか、もうこの辺でってことないですはい、楽しんでください。この後もガンガン飲んで食べて、はい、楽しんでください。本日はありがとうございます。ゆっくりしていてください。茶吉庵のオーナー、そして茶屋吉で19代目当主でいらっしゃいます萩原浩二様にお願いをいたします。では萩原様、まずお願いします。ありがとうございます。はい、ただいまご紹介にあたりました萩原でございます。玲子さんのご挨拶で僕すごく緊張してたんですが、随分と和らぎましてまあ藤さんの後にご挨拶ってことやったので、ちょっとゆっくり構えてたんですが、まあ躊躇ということでトップバッターでご挨拶させていただきます。まあこの度は玲子さん、このような華やかな席に、お招きいただきましてありがとうございます。ご縁のパーティー、あ、僕還暦のパーティーを持ってましたんで同い年なんで、還暦用に赤いジャケット探しまくってですね、これしかなかったんでこれ着てきたんですが、来たら皆さんなんかしっかり、お洋服来られてまして、ちゃんと教えてくれへんから、ね、還暦パーティーやって聞いてたんで、こういうことで言ったんですが、大変失礼いたします。玲子さんとはですね、私も茶吉庵というところでギャラリーをやってるんですが、2019年にジャパンアーティスト展、第1回のジャパンアーティスト展っていうのを開催したときにご出展くださいましてですね、その時なんと見事八尾市長賞という賞を取られたんですね。多分この賞がきっかけで羽ばたく第一歩になっていたのかなという気がしておりますですね。あまり大きな声では言いませんが、もっと感謝してもらってもいいのかなと思いながら、ただ先ほどのプロジェクションマッピングで、まあ、私たちを世界に連れて行ってくれる、すごく期待してファーストクラスかななんて思いながら、期待して待ってたいなというふうに思っています。ただ、まあ、そろそろ
年頃ね、体を注意せなあかんお年頃ということで、まあ、玲子さんはこの非常に行動的で、アクティブで、皆さんをどんどん引きつけて魅力的な方なんですが、そろそろ体の注意をしながら、じっくりとエネルギーを貯めて、世界に羽ばたいてもらいたいなというふうに思っております。その時にはまだみんなと一緒に玲子さんを、世界へ送り出していきたいと、引っ張ってもらうかなということで頑張っていきたいなというふうに思っております。ではですね、ここで乾杯モードに入りたいと思いますが、では皆様方どうぞご起立いただきまして、お座りになります。皆さんお待ちくださいませ。はい、ご用意できてますでしょうか。では本日皆様ここにご参列の皆様のご健勝とご多幸、そして、菅野玲子さんになったんですね、菅野玲子先生のですね、これからますますのご活躍を記念いたしまして、乾杯をしたいと思います。声高らかにご唱和ください。乾杯。商店代表取締役社長、
いつも労災所の紙を用意してくださっている方なんですよ。はい、川口姫様、皆さんこの方の紙でということで、皆さんもね、はい、覚えておいてください。ありがとうございます。宮下孝之さんと、奥様の宮下佳子さん、はい、京都府宮下の天使夫妻なんですけれども、今日莉子先生ね、今訪問に来てらっしゃるんですけども、実はこれ振袖で、最初のマッピングにもありました、お話の時にお気に入りられたという振袖を訪問着に仕立て直しをしてくださいました。はい、そして今回の帯もコーディネートをしてくださった京呉服宮下の店主夫妻でいらっしゃいます。続いては竹下真由美さん。竹下様、はい、一番後ろにいらっしゃいますね。はい、今日の蓮子先生の着付けをお願いしました。着付けの先生です。どうしたの？ありがとうございます。続いて柴田桃子さん、はい、あちらにいらっしゃいました。はい、柴田桃子様、アートギャラリー柴田オーナーです。こちらの佐藤義智様、先生の体を作ってくださってます。はい、義智生活委員長です。はい、蓮子先生の体のメンテナンスをしてくださっている生体の先生です。生体の先生です。はい、なかなかいい課題でいいですね。はい、先生のことよろしくお願いいたします。ありがとうございます。橋本真理子様の、ね、実はアトリエ蓮子のある建物のオーナーでいらっしゃいます。熱い言葉を送る。
ございます。あのね、先生とは本当に仲良くさせていただいておりまして、やっぱり柏原市で、ね、アトリエ兼で書道教室やっていただいてますけども、やっぱり柏原市って文化の町と言われてますんで、そういった文化振興をやっていただいてることまずありがたいですし、で実は市長室っていうのがね、ちっちゃい部屋あるんですけども、入ったところに先生の、言葉で、ね、僕感謝っていう言葉が好きなんで、感謝って大きく書いてもらってそれを飾っていただいてます。でそれを見るためにやっぱり感謝の気持ちっていうのを忘れずにおろうっていうことと、先生の顔を思い出して毎日拝ましてもらってますいや死んでない死んでないねそうです。去年 M1 出ましてね、そこでちょっといろいろと話題になりまして、まあ、1年だけその話題引っ張りましたけども、これからもね、レイコ先生と一緒に盛り上がっていけたらといいと思うので、一つだけ柏原市の先生していいですか。今度は11月4日土曜日なんですけども、柏原花火っていうのをね、4000発思いっきり上げるんでね、ぜひ皆さん柏原市に遊びに来ていただければと思いますので、よろしくお願いします。先生もちゃんと見に来てくれたので、はい、ありがとうございます。最近ね、佐々木先生だっけ、めっちゃ歌うまかったから、いやいや来てほしいんやけど、11月4日会えてないからほんまね、またそういう機会を設けたりしながら、先生と一緒にまた柏原市盛り上げていけたらと思うんで、最後にいつもの政治家の挨拶だけしておいていいですか。浅田先生、皆さんのご健勝ご多幸記念申し上げまして、私からのご挨拶させていただきます。本日はお招きをいただきまして、本当にありがとうございます。日本の、ランドセル、子供たちの
洋服でなんかないって言って相談したら、ちょうど今隣のね、その先生が今お召しの帯、はい、そう、これ帯はですね、はい、ファスナーで、ファスナー、そうなんです、こんなベルトのような太っても大丈夫したような、デザインの、まあ、ドレスといいますか、ね、お着物をデザインされてらっしゃる方ということで、はい、とても先生もお気に入りのおじさんですので、皆さんにご紹介させていただきました。ありがとうございます。ちょっと大阪のところのお酒屋とかね、ちょっと来てくれた日に一緒にこう食事行ったんですよ。でもやっぱり世界だよね、世界行きたいって言って、また2人で会うみたいにもね、タミちゃんもね、なんかね、道連れみたいに、ゆかちゃんもね、道連れみたいに、ってずっとね、聞いてくれて、ね、覚えてへんよ、覚えてるよ、はい、って感じの2人で、はい、ありがとうございます、はい、今日はこういった宴に招待していただいて、で先生の衣装を作らせていただいて、本当にありがとうございました。やっぱり日本の着物とか帯とかもったいないなという思いで、作り始めたので、こういった形で古い着物とか帯をリユースしてリメイクできているっていうことにとても感謝しております。今日は本当におめでとうございます。ありがとうございました。つまりあなた方に先生から電話をいたします。この2名の方に素敵なプレゼントをご用意しています。さあ、その素敵なプレゼントは何か、それはここに準備しているのでお分かりかと思いますが、ベーコン先生からお好きな文字を書いてくださいます。つまりライブパフォーマンスということで、今ここで好きな言葉を言っていただいて、それを書いていただく、それをお持ち帰りいただくというね、企画でございます。素敵な2名の方がどなたになるのかね。これ労災書ですよね。あ、違う、労災書じゃないね。もう今回ね、労災書のまあ色をつけた分と、それと書とミックスした金額で自腹でもらえます。当たるかもしれないですからね。
に書いた絵ですけど、本当この人との縁も不思議なもんで、とあるところの食事のところでご一緒したところがね、きっかけなんですけど、本当にこう優しいんだけど芯がすごく強くて、人をまとめる人で、まあ、糸ってあれですけど、もうこの人上がっていってはるんですよ、もっと上がって、もう、まあ、他のお仕事されてるんですけど、もっと人をまとめなさいって言われますよ。もっと人をまとめて丸く食って、あとは上に向くってまとめてあげてくださいっていうイメージ。どんなイメージですか？はい、よく分かりました。はい、はい、ありがとうございます。続いては機関藤原さんなんですけど、私自分の光を描くときもっと力強いんですよ。バーバーバーって言うんですけど、彼女は優しいで、一画目がもう不安って、これは何も交渉とかやってるわけじゃなくて、勝手に体が不安って言って、でこの人の温かさがもっと、これ分かります？左右にこう羽ばたく、なんかもっと羽ばたいてほしい、自信も持つ、もっと自信持つ、で謙虚さはね必要だけど、でもそういう時もっと自分を出していく感じで、はい、やっぱりリュウちゃん来てくれはった、お二人もちゃんとリュウちゃんが来てるので、はい、リュウ人さんが来てくれてるか私は信じておりますので、はい、って感じです。本日は皆さん本当にありがとうございました。マッピングから始まりまして、いや本当にね、マッピング教えてくれなかったんですよ。それがなんかこう、なんか初め酒井さんとそういうふうにさせてもらいたいとかしてほしいっていうのが合致してたんですけど、見せてくれへんかったら私子供みたいになるんで、見せてくれへんかったらもうええわみたいな感じでね。まあ、外で舐めてくれて、林真理ちゃんも映りますけど、私ギャー泣いて、ボーイとか言った時、真理ちゃん、まあまあ、でも県民連れて行ってくれて、そこでぶちまかりして、今日見たんだって感じで、で、本当にね、私、知らなかったんで、それからね、ずっと実は見てたんです、まあ、そこに隠れて、で、さっきね、中村さんの先生、ちょっと出てくんね、出てくんねって、もう長いなって言われましたけど、そこでね、私が言ってたことを全部文字にしてくれてあります。だから世界っていうのは本当に最近特に思います。初めは日本の中でって思ってたんですけど、やっぱり労災所って、まあ、させていただいてますけど、これはやっぱり労で字を書くっていうのはやっぱり神社も書く、全て労ってあるじゃないですか。で、まあキリスト教もそうです。割とろうそくって何か意味があるんだろうなって思ってて、でまあまあ元々は比叡山延暦寺に行った時に、不滅の法灯を見た時に、あんな奥にあるのになんであんなあったかね、なんなんだあの光はって思って、その時も何も考えて書いてたんですけど、やっぱりなんかこうきっかけって点と点ってやっぱ結んでいってて、でちょっとある時いろんなことがありまして、その何ちょっと老血止めもしてみたいと。でもあれって大変で自分の力でできないんです。でその時に、まあ今回ちょっと、ね、労災所のきっかけくれた石間さんが、まあ、ちょっとお声掛けいただいて、で一緒にちょっと老血止めやったんですけど、まあ全然なんていうかな、やっぱり一生懸命学んでこられた方、大学とか専門で学んでこられた方っていうのはやっぱプライドあるじゃないですか。でやっぱりそれなりのことを組んでやってたんだけど、その方たちにやっぱりこう認められなかったっていうか、お前に何ができるって感じで言われた時に、もうその場でめっちゃ泣いてもうて、何やろうな、なんか何言うてんねんと思ったんですよ。なんかこう利用するんだって言われたんです。私利用と活用の違いってすごく今生徒さんにもみんなに言いますけど、利用は良くないです、活用は良いです。だから私は労災所を活用してほしいです。書道も私の技術を活用してほしいです。
はなんかイメージが良くないんですよね、うん、だから私はやっぱ活用、生きて用いるっていうそこをやってほしいなって、それはいろんな意味です。あの人だけではないです、人間関係においても全ておいてもそう思ってます。なので、まあ、そういうふうにやっていって、でもう書けなくなったんですよ、字が。半年ぐらい、本当に。で、なんかな、書くのが怖くなった。私に、もう、なんやろな、次のことをやったらあかんねやって。書道の先生にかけて、眠ちゃうんって。まあ、書道はもうずっとちっちゃい時からやってましたから、あれに、その、なんていうかな、自信とかは後からついてきますけど、でも新しいことするときに、あ、こうやって首打たれんねやって初めて経験しました。でも、書けなかったときに、それこそまさきっかけくれて石村さんが、ちょっと見に行けへんからって、チャキチアンさんのところに、あのちょっとあるから、そんな見に行ったことないちゃうって言われて、連れて行ってくれはったんです。で、そこで、たまたま催しされてたところに、その、あれ、木の、木ですよね、ふすまの木。紙貼ってませんよね。だからそこで、あの、炭で、なんていうかな、昔の、あの、侍さん、武士さんとか、わーっと有名な方もあったんですけど、最後に奪ってた竜。竜の、バーンって見えた。で、吸い込まれるようにそこにへたり込んで涙が止まらなかったんですよ。で、その時にようやく気づいたかって聞こえる自分の心かもしれませんし、見えない何かがおっしゃってくれたのかもしれないです。ただ、ようやく気づいたかって、お前には忙しくなってから今世の役割と思って言われたと思って、でそこからですね、なんか、老血止めもいろんな方がいらっしゃってて、いろんなところに行かせてもらって、女性の、ね、老血止めの参加さんとかで、いろんなこと教えてくれるんです。もう惜しみなく、これ使ったらいいよ、これ大丈夫、こうだよって、本当に、ね、今来てもらってませんけど、そういういろんな方がお力をいただいて、で、ヒントいただいて、チャップ使ってもこれやってみよう。で、紙もいろいろ探しましたけど、やっぱりその美濃和紙とか越前和紙とかいろんなとこ行って紙も探しましたけど、やっぱりね、ロウが染み込んでしまって、今のロウ最初には無理なんですよ。で、そうこうしてて、今ね、ずっとお世話になっている亀商店さんと、まあ、出会いました、郷田さんっていうね、あの熟年のミュージカル劇団で働いてたんですけど、あのやってませんよ、なんです私経営です経営ですけど、その時に郷田さんという方が、ちょっとワクワクでしたっけ、天王寺のね、お役所のところでワクワクっていうなんかこうイベントされた時に、玲子さん経営から、あの時浅田さんね、浅田さん経営からで、呼んでもらって、打ち合わせの時に川口さんがよく座り張って、ちょっと待ってでもお前、ちょっと待ってとか言って、そこで、字書きたいねって言ったんですよね。なんか、投票してもなんか、なんかネイルで言ったんですよ。ネイルやれて、書道をピーって教えたらいいやんって言って、舞台立ちたいとか、プログラムに言いまして、でそこが初舞台ですよね。で、川口さんにはそこからお世話になってて、ずっと本人にしてるわけですけど、誰もすんなりいけへんのですよ。なんかぶつかります、本当に。あのやってることが間違いなんかなとか、あ、これやっててすごくみんなが喜んでくれるかな、なんかいろんなこと考えてやってましたけど、まあ、ある時、今ちょっと講師になってくれてる、まあ、アトリエをね、今、すみません、全部、柏原でアトリエをさせてもらう時に、マルチが出てたんですよ。で、そこで、その、西村さんっていう方が、お部屋、ちょっと、ないかなって、
で、まあ、あの、あるとこはちょっと私コンクリートの話だったらちょっと無理だなと思って、で別に住んでるわけでもなかったんで、で今のアトリエあそこね、なんかリノベーションするよって言ってくれて、で1年待ったんです。それまで分からへんな、はい、で、そんな感じで、まあ、アトリエをさせていただいて、まあ、あそこは本当にね、自分の作品を書く場所と思ってたんですよ。でもオープンした時に第1号の生徒があそこに乗って、中尾さんが自転車で、あれ何やってんの、何やねんって、あさしのなんか、そうラブデスクに来てくれた方になんか聞いてくれて、なはい、やるかって言って、で、書道をやりたいって言って、第1号の生徒は中尾になって、まあ、彼女は本当にね、って言うんですけど、すごく優しい子で、で彼女が来てくれて、まあ、教室やろうみたいな、だから教室、その教室が始めでしたね、うん、で、次に林くんが来て、林くんが僕の最初にやってみたいですって、なんかスタンプラリーだったんですよ、あの柏原で、ね、あったよね、なんか反抗してもうてなんちゃら書いてるんですね、柏原さんね、でそこでなんかうち何も提供するものないけど半分だけ押せるでって言ってね、なんか聞いてきてくれはって、ほんとそれを見てご夫婦でね、ゆかりさんとご夫婦で来てくれはって、で林くんがなんか、あっちゃすごいこれ、僕やってみたいですって言ってくれて、でも奥さんゆかりさんね、すごくしっかり一回考えようって言ってくれて、でもまあ本当はね、林くん彼女すごい林くんのことをきっちりと理解してるんでね、一旦持ち帰ってくれみたいと思ったやつが間に合えたりもなって、でまあそんな感じで、でまあ労災所も教えるようになって教室させてもらって今みたいにね子供を教えたりとかしてましたけど、やっぱりねきっかけはチャキチャーさんなんですよ。で行ってかけなくて泣いてこれやと思った時に、その先おっしゃってましたジャパンテストでって第1回目のその回しがあったんですけど、そこで出してみんひんかって石村さんに言われて、浜谷さんがやりましょうって背中押すとかやったんです。で、じゃあやってみようかなみたいなやったやつが八尾市長賞です。で、八尾市長賞をいただいて、いや、なんかで取れる気はしたんですけど、結構ほんまに、いや、そう思うでしょ、あのね、なんかね発表される前にね、いろいろね、こう画像が上がってたんですよ。歌詞が綺麗な、歌詞が生とかって思ってて、でも絶対私も行くはずやんとかちょっと勝手に思ってて、ほんならちゃんとね、あの市長さんね、こうって、もうちょっと武井さんと思わせたいですよ。そう、歌詞ながら市長賞欲しいですよね。歌詞ながら盛り上げたら、ちょっと頑張ります。そこは、はい、ね、やらしはなしで。そうそうそう、いただいた後にやっぱりね、その私の作品をやっぱ買っていただいてる方ってこの中でも割といらっしゃって、で購入された方になんか口だけの音はちゃうでって思ってほしかったんですよ。やっぱ結果出すぜみたいな。でそこから次東京の新院展っていうねところに出したら、書道部門に出した絵画部門でね、最優秀文化賞っていただいたんですよ。で、探しても探してもないんですよ、そのところに。ほんなら、介護部門とかどうみたいなので、あ、これ、って思うんやなって、そこで初めて聞いたんだよ。私はもうそうやと思ってたからね、字書いてるじゃないですか。でも、もうそれきっかけで、言い方悪いですけど、お金積んだら賞をもらえると思ったんですよ。私は、こういう世界って。そんなことないと思いますけど、勝手に思ってて。で、まず、チャキチャラさんでは普通に参加するだけ。で、新院展さんも参加して送るだけ。で、もうこれってやっぱり分かる人には分かってもらえて、で、私は何よりも生徒さんと会っていただいた方に、嘘もんやないでって、エセやないでって。やっぱりそういうふうに、ちょっと感じてほしかった。結果です。で、またそれで今度、チャキちゃんの萩原さんに、私奉納した
じさんの。ポストとね、コントが来ちゃうんですよ。あの、ね、新見さん、新しい海と書いて、新見です。新見さんです。はい、すみません。今うちの新見としました。はい、新見さん。新見さんに紹介していただいて、新見さんは、何しようなんですかって言っていただいて、で、また書いて、あの、大西神社さん行ったら、ちょっとね、終わってもらうと。はいね。ハイデンの待ち合いのところに、はい、私の作品、10の作品があって、その片割れの兄弟はアトリエにある。アトリエにあるのは、まず、どうしようかな、どうしようかなって、こう、自分自身だったんです、あれは。で、自分自身でどうしようかなと思って、できた、悩んでた時の流暢。で、それを出そうと思ったら、石村さんがパネルをするときに、これ分からんでって言ったんです。で、ああいうね、ところに出すときは、やっぱり分かるような字を書いて、やっぱりこう、言うって分からないと、あかんのちゃうかって書き直したんです。なんか兄弟に。なんか石村さん酔っ払っていいですけど、割とね、ちゃんと、そういうところをきっちり芸術家なんで教えてくれて、なんかやるんですけど、でもやっぱりその中での、やっぱりこう、そこからいろいろ、ご法のところもさせていただいて、自分に自信をつけるっていうのは、自分を信じることなんですよ、やっぱり。で、自分を信じてたら今度、ね、生玉神社さんでご主人からしていただき、私ね、ちょっとめっちゃ感動したことが一回あって、夜残ったやつなら最初の頃はちょっとね、2、3日ずっと見てたから、で、夜一人で残って書いてたら、カップルが来たんですよ。カップル、え、今何なってるわ。当てる、はい、カップルが来て、で、私はね、違う言い方するじゃないですか、としてくね。で、カップルが来て、で、俺書いてもらおうわって、彼氏が言い張ったんですよ。で、私が行くと、神社とか、で、パトル、彼女、かっけえな、この地。マジでさえよなとか言って、もうなんか嬉しくてさ、なんかありがとうございますみたいな。それで、もう、させてもらった意味、やっぱり字はその人を感動させるんやっていうのも気づきましたし、はい、なんか教えてもらえたな、みたいな。だからまあ、京都のね、東証っていうのもちょっと商標登録取ってますけど、京都の、どうやったっけ、どこでしたっけ、黒谷さん、そう。あ、顔もなんか、じゃあもう一応緊張してるんこれでね。黒谷さんで、当初大会やってたんですよ。もう生徒さんも、割と来ていただいてる方とか、かなりいらっしゃったんですけど、で、その当初大会を、ね、させてもらって、そこで知り合った方が、まあそっちのちょっと真正面のところに入ってくれて、はーい、はいはい。この方たちが、まあなんか、ご縁いただいて、まあ、大概ね、打ち上げでね、盛り上げてますね。なんか、そんなになるんですけど。でも、まあ、小杉さんっていう方が、ちょっとね、体調、ずっと、ね、ちょっと飲み上げながら、頑張って、ちょっとね、整いながら、わざわざ来ていただいて、はい、で、ちょっとね、表札とかもそうなんです。それも、伊勢神宮のね、新年、ね、のやつかな、それのね、切り方、後ろみたいなのが入ってあるから、これ失敗できるやつと、こすった赤いやつみたいな。で、それをちょっとね、書かせていただいて、すごくなんか、喜んでいただいて、飾っていただいてるっていう、本当にこう、いろんなことをさせていただけるっていうのは、やっぱり自分一人の力でもないですし、ここまでこうやって、この回は、正直ここまで人が来ていただけるなんて全然思ってませんでした。もうさっき知っておりましたが感謝です。もうありがとうございますです。なんやろ、もう人はすごい大事です。人材、人は財産です。だからそこを皆さん間違えずにきっちりやっていくと本当に人は助けてくれます。できないことをできないっていうことを教えていただいた杉下さん、欠損を自分で埋めるなと、できへんことはできへんから、できる人に頼ればいい、背中に背負ってる荷物を下ろせばいい、抱えたら起きるけど、そ
そんなこといろんな人いろいろ言われましたけど、やっぱりね、なんかこう、なんやろな、人の温かさとか、いやもう私ね、もう、こんなにいらんしゃべっていらんなと思ってましたけど、長かったらうっとうしいじゃないですか、心配して。私、聞くの割と嫌いで、自分しゃべってました。メーカーは、山口メーカーってね、ネイルスクールの時から、ずっともう本当にね、なんか長い間、お付き合いとかずっとしてて、いろんな面で助けてくれたりしてるんですけど、その彼女が最後なんです。それよ何30人かぐらい出た教室で、私、2時間弱遅刻しようと。あとはみんな、なんとかです、よろしくお願いしますとかって、まあ、私、2時間しゃべってしまって、なんかしゃべらへんから、バーも見せなきゃあかんやん。もう、もうわきわきやね。なので、今日本当にこちらの方に足を運んでいただいて、もう本当に嬉しいです。で、これから、これで終わるんではなくて、ここから先は、本当に世界に行くために、今、準備してます。で、まず、10月の15日に東京の品川で、蛇行神社さんというところで、ちょっとパフォーマンスさせていただくっていうのを決まってまして、その翌週にちょっと今日来てる舞ちゃんと一緒に、摩天竜というちょっとコラボの名前作って、ちょっと摩天竜の事務会行って、まあ、今日は皆さん、帰りにね、ちょっと持って帰ってもらう中には、そのチラシも入れてるんで、ぜひ来てくれる。めっちゃ素敵、浜谷さんがちょっと作ってくれましたけど、めっちゃ素敵なんで、ちょっとそれも見てほしいなって。で、これの方はぜひ朝田も一本ご連絡いただければ最後になります。てな感じかな。ありがとうございます。
今日も今日はちょっとね巻きで挨拶2時間2時間ではなく雰囲気統合よ先生ほんまにありがとうございましたえ本日は皆さんありがとうございました。うん、いや正直こんなたくさん来ていただけるって思ってなかったですし、だから皆さんがすごい温かい人ばっかりだよねってお互いが言っていただいてたのがすごく印象的で、うん、なんか昨年倒れましたけど倒れた中でもこんだけ皆さんも応援していただいてるなっていうことがすごく分かったので励みになりました。これからも頑張っていきますのでよろしくお願いいたします。ありがとうございます。